実は風邪じゃない？寒い朝にくしゃみが出る本当の理由。朝のくしゃみ風邪の前兆と思っている人多くないですか？実は別の原因があることがほとんどです。寒暖差による寒暖差アレルギーが原因で、気温差が激しい朝に鼻の血管が反応し、くしゃみが出ることがあるのです。風邪とは違って熱や喉の痛みがない場合は、アレルギーの可能性が高いです。特に秋や春、朝にくしゃみが続くなら要注意。風邪ひいたかもと思っていた朝のくしゃみ、実はアレルギーのサインかも。